首吊る前にアンプをつないでストラト背負ってクラプトン弾いて照れかす持ったか期待しているよ。今日も国にこれだけの祭りを仕掛けてやるんだ。俺を退屈させんなよ。どうした、いつもみたいに笑えよ。俺からの祝福だ。あの世でも派手に愛し合ってくれ。今だ、錦戸を撃て。せぇ、天国が呼んでいる。大園銀次、貴様の命もらったぞ。どうして渋っている。神技外れか。何人見ても一緒だよ。どこ海の海勢がいいな。面白いことしてくれんじゃん。東北根性劇は公演打ち切り。お前は大きな穴になれ。ゴダゴダにしたら頭が割れたのなんかいつ以来だ。ダリナ、いいぞ。お店頭突きで勝負しようか。勝ち誇ってんじゃねえぞクソ野郎。今のしょぼいパンチに何のバリューもねえだろ。森若のクソ野郎じゃん。棚からボタモチだ。積年の恨み晴らせんじゃん。ただ本番はここからです。ノイズが混じっている。もつむハッピーで食ったキツネは聞こう。そんなのはどうでもいい。さらに音量は。私は死にたくなかった。何も残せぬまま消えたくなかったんだ。しかし何とも無様なことだ。時は貴重なんだ。バカの相手をする暇はない。ブレア、ビガンに殺されるんだ。感謝しろ。目に生きる資格はねえ。地獄に落ちろ。結局は有能な人間が一人いれば大半の物事は解決するんだよ。人生は一発逆転だろ。そのための血の代償な強国組だよ。ボスの腕に置いていけよ。負けねえよ。人の恨みを食って俺は裏社会の頂点に立つ。あれ、お前もしかして俺に勝てると思ってる？お前が固めになった時点でもう勝ち目はないよ。どう見てもそもそもの力の差があるでしょうが。森若、捕まえた。もう死んでも悔いはないよね。あ、伊賀親父の恨み。